ちのどっかの ラッシャー君のロープに登りました。やったね。大きく倒れました。バウンドしてマットに叩きつけられました。セーラーホワイト。真鍋学山です。本日お楽しみいただきますのはルーテーズ杯争奪後期リーグ戦、公式戦の寺西勇対鶴見五郎の戦いをご覧いただきます。まず黒地にサイドに赤ラインが入ったコスチュームであるということ、そして胸にドクロがついているということ、そして頭がアフロヘアだということ、この3点大体皆さんが思い描く鶴見五郎のスタイルというのはこの3点ですよね。これより前ですと緑のタイツとかですね、胸に日の丸で、頭はアフロしてませんので、で独立軍連隊初期は一辺坊主頭になってますので、ゴブ狩りとかなってまして、もちろんアフロヘアはやってません。この当時のですね鶴見五郎、この81年のこの鶴見五郎がおよそ95年ぐらいまでの、まあ、体型は少々変わったとしても、皆さんが思い描く鶴見五郎のスタイルになっとるわけです、寺西鶴見の因縁というのはございます。もともとその稲妻対鶴見という因縁試合が組まれまして、その時のレフリーしてたのが寺西さんで、この試合のですねもう最低がむちゃくちゃで、どう考えたって、鶴見さんが負けてもないのに負けにさせられて、それで坊主頭させられたと、寄ってたかって何ということするんだなんていうところから、日本人サイドに憎悪を抱きまして、独立軍連隊大岩活動に声かけて、で活動するようになったというようなことなんですが、ある意味名勝負であって、ある意味こう遺恨試合でございますね。まあこの時はもう独立軍連隊は常に大岩さんが離脱して解散したので、もう遺恨試合かどうか微妙ですけれども、その80年当時はそういう風な日本人側に牙を向く鶴見五郎というアングルだったんですね。まあ今回が それがまだ続いていたのかどうなのかは分かりませんが、前半はだいぶ寺西さんに配慮してですね、忖度しまして、いろんな空中サポを受けたりですね、ショルダースルーにとぼ切って、それでドロピックね、ほんでまたうまいことね相手を見ずにこう横とか見てるんですよね。でドロップキックになったら、ああびっくりして背中から落ちてみたいなね、なかなか役者っぷりでございます。素晴らしいとこを見ていただきます。どうぞ。このA ブロックの中ではマイティーの上がダントツかと思われます。巴投げ強烈、タランシー3体あります。さあタランシーがようやく、ああばっかりまた回転、エビが食べた、どうかこれは決まった、カウント2つです。さあ間もなく7分になろうとしておりますが、やはり因縁深みタランシーさんと鶴見五郎の対決、あれ模様になっております。まさに本当に門馬さん、これは目の離さない石井タイム攻防になります、はい、逆さ抑え込みです。逆転技出るかどうか、さあこれもカウント2つです。 A ブロックの星取り表を紹介しようと思うんですが、とにかく鶴見がマイティー井上からその1勝を挙げたということが非常に大きい。もし今日これで鶴見五郎が勝つようなと、おお、これはトペイか、しかしうまく防ぎました。鶴見五郎が客席の椅子を持ち出してうまく防ぎました。あの人間ロケットをまともに食ってはやはりいけません。いや参ったですね今ね。ちょっとこういう防ぎ方ってあまりないんでね。そうですね。まあこの辺りいかにその鶴見五郎が練習をしているか、もうとっさの判断ですね。はい、そうですね、状況判断もなかったですね。A ブロックではキングコングコジャックの来日不能ということで、マイティー井上がダントツかと、まあ、それが予想されたわけでありますが、先日大波乱、鶴見五郎がそのマイティー井上から1勝を挙げまして、現在3勝、単独トップに立っております。もしこの寺西を破るようなことになりますと、この A ブロックの優勝があるいは鶴見のところに転がっていくかも分かりません。どんどん客席に気を取られています。鶴見五郎です。タランシーさんが髪の毛を掴んだ、
ペースは完全に鶴見五郎のペースであります。なんとか起死回生、一発逆転を狙おうというカランシー様。あれもよく強い展開、ジャンプしての2位パット、ちょうど頬のあたりに持っていきました。鶴見はね、先ほど背骨ばっかり狙ってましたけどね、あれを徹底できなかったですね。そうですか。それをしますと今のこの寺西の反撃がね、許す結果になってきたわけですよね。なるほどね。ワンハンドバックブリーカーからカバーの体勢ですが、ロープブレイク。寺西も相当序盤戦鶴見の猛攻に遭いまして、かなりスタミナを下ろしております。ですから寺西もね、今度逆に背骨を狙ってきますよ。そうですね、今のあのワンハンドバックブリーカーですか、はい、鶴見五郎のバックボーンを攻めて、しかし反直下地獄好き鶴見五郎、まだ自分のペース、ロープに振ります。帰る地獄的喉をつきました。そしてもう1回です。さあこのまま一気にホールの体勢ですが、カウンター2つです。バックにはあって鶴見五郎の攻め、まあ寺西が時折ペースを取り戻そうとするんですが、やはり鶴見五郎の練習量の豊富さといいますか、絶対そのペースを譲りませんね。と同時にね、あのメキシコでやった経験がね、はい、まあここ風な形で生きてきてますね。いろんな形が出てきますんでね。予想通り長い試合展開になっております。ルーテーズチャンピオンベルト争奪リーグ A ブロックの鶴見五郎とタランシー勇の対戦であります。ちょうど今10分を経過しました。バックに回りまして、チンロックの体勢です。鶴見五郎、序盤戦から激しく攻め込んでおります鶴見五郎。ややグロッキーの表情を見せておりますタランシー勇ですが、タランシーとしてはまあ、この試合で再三にわたり逆転技を狙うんですが、どうも鶴見五郎に軽く踏まれております。さあトップロープにネックブリーカーに行きました鶴見五郎であります。荒っぽい攻撃を見せました。そして今度はサイドからスープレスでストバックブロックに行きます。多彩な技を見せました鶴見五郎です。もう完全に門馬さん鶴見五郎のペースになってますね。そうですね、鶴見の場合はね、反則するセルフの技がね、多彩ですからね、寺西がペース取れないというのはその部分ですね。国際プロレスのスーパーファイトシリーズ、今日は広島県府中市の商工会議所大ホールからお送りしております。現在ルーテーズチャンピオンベルト争奪戦 A ブロックの好カード、テランシーさんと鶴見五郎の対決、そしてこの後は B ブロックラッシャー木村対レッドデビル、そしてメインイベントは IWA タッグ選手権試合。さあ鶴見がストマックブロックに行きました。強烈な技、完全に独立グランド対鶴見五郎のペースとなっております。やはり先日のマイティ井上を、あの大山活動の手助けといいますか、そういうものもあったわけですが、井上を破ったということでかなりの自信になってますね。はい、弾みになってますね。と同時にあの寺西の場合、やはり軽量が痛いですね、はい、10キロ15キロ差ですか。そうですね、これは随分響きますね。さあロープに出ました。帰るところそのままフロントのスープレックス、バックに回して、さあカバーの体勢でありますがロープブレイク、なかなかいい攻めを見せました鶴見五郎であります。あの鶴見の今の攻めなんですがね、はい、もし寺西が10キロ以上重かったら、軽くね、1回転するように放り投げられないんですよね。そうですね、軽いためにアフにどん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 投げられますね。さあこれはロープサイドの攻撃、鶴見五郎の反則攻撃でありますが、遠藤美沙レフェリーが反則カウントを取っております。ところで門馬さん、 A ブロックなんですがね、とにかくあのキングコンコジャックが来日不可能となりまして、マイティ井上ダントツかと思われましたが、まあ鶴見が井上から1勝を挙げたことによりまして、寺西と井上と鶴見、この三つどもの対決になって、ね、エローデスもいますね、はい、問題はエローデスの星ですね。バックバックブロッキング、ちょっと油断していました、ボーッと引きました。セカンドロープから場外転落、さあダイブするか、トップコーナーからダイビングブランチャだ。さあそのまま後頭部を打ったか鶴見五郎、さあ寺西の方はどうか、寺西の方はどうか、エローですが現在2勝、鶴見は3勝を挙げている。非常に大切なこの対寺西戦でありますが、寺西が今ようやく立ち上がって、あーっとこれは大きく後方に蹴りつけた、蹴りつけた後頭部の真横の方です。あーっと今ゴング要請、あーこれはどうか、テンカウントかリングアウトか、ベッドミソレフリーはタランシーサムの手を挙げています。チャンネル登録よろしくお願い申し上げます。